どうもお疲れ様ですね。成功している人は手間をかけてコンサルしないですか？ちょっとそんなコメント見たことないんですけども、まあ私は別に成功してないんでね、だからそういうコメント書いても、あ、私は成功してないんで手間をかけてコンサルするんですよとも答えられるし、やっぱりねコメント欄書く人の中で一定数いるんですけども、あの世の中にはいろんな人のいろんな考え方があるってことをね、まだ知らない人がいるんですよね。だから自分がこういうふうに考えてるからお前らの考えは違うんだ、俺の意見に合わせろみたいなね、そんなちょっとね高慢な人もいたりとかして世の中できてるのかなと思います。ちなみにですね、あの稼ぐ方法っていうふうにやるとどうしてもね、あの分かりにくくなると思うんで、じゃあモテる方法はどうかなと思うんですよ。私は別にね恋愛の指南もしてるわけですよ、あのあまり出てないですけども、たまに40代50代の恋愛相談とか、それを制約に結びつけるとかね、恋愛成功とか、そういうのもやるんですけども、結局それはですね、私がねモテる秘訣を知ってるからなんですよ。これ別にあの偉そうに見えちゃうんでね、あんまり言いたくないんですけども、あの女性を攻略する方法っていうのはいくつかあるんですよ。で、40代とか50代の男性がどうやったら20代の女性と付き合えるかっていうのもあるんですよね、それは年齢が離れた男性はどうしてもダメっていう人にターゲット合わせちゃダメっていうのがまずじゃないですか。やっぱり20代でも自分のね親子ほど年の離れた人じゃないとダメっていう、いわゆるおじさんっているんですよ。おじさん専門っていうのも、これ私も実際ね、40になるまで30の後半、30代後半とか40代に差し掛かったあたりにお付き合いしてる女の子に聞いたんですけども、私はおじさんなんだよと、私の友達もおじさんばっかりだよっていうふうに言われてたんですよ。あ、そういうのがいるんだなと思いました。というのが、同年代の男性は余裕がなくてね、信用できなくって、お金がなくて、仕事が変わってもう落ち着かないんだっていうわけなんですよ。でもやっぱりね30代後半とか40代になってくると、そんなに人生が変わらずに安定してるんですよね。その安定した上でいろんな挑戦をするから、あの安心なんだって言われてます。でも若い人は挑戦ばっかりで安定がなくって、もう浮き沈みがこうゴンゴンゴン来てるから、もうやってらんないらしいんですよ。しかも女性の価値観も変わると、女性の価値観っていうのは好きな女の子のタイプもすぐ変わるんで、長続きしないんだっていう風な経験をしてるわけなんですよね。まあだからもう女性の好みが変わんない、とりあえず若ければいいんでしょっていう風なおじさんになるらしいんですよ。その上でやっぱり見た目とかね、お腹の出っ張り具合とかね、夜の相性とかも込みで決めるらしいです。まあですんで、そのまずはおじさんっていうのに出会うこと、どこに行ったらおじさんに出会えるのかね、根っからのおじさんですよ。あの最近のパパ活みたいに金のためにおじさんと寝るみたいな人は続かない、恋愛できないんですよ。そうじゃなくって、銭金じゃなくって、安心できる存在として、20歳前後離れてる人がいいわっていう人にターゲットを絞って、40代の人とか50代の人は、まずはね出会うってこと、その出会った上で求められるスペックを自分で積み上げていくことなのかなっていうところですね。まあ一応大卒じゃないとダメですね、そうなると、やっぱりなかなかね専門卒とかってなると、どういうわけかあんまり付き合ってくれないですね、だからねとりあえず大卒だよって言えることですよね、まあ、証明を取るわけじゃないんで別に嘘でもいいかもしれないですけども、でそういうふうにしてモテる方法を知ってるからこそ、モテる方法を教えてあげれるじゃないですか。それこそね、本当に稼げるんだったら一人で稼げばいいっていう理論をそれに結びつけるとすると、本当にモテるんだったら一人だけモテて出ればいいって話になって、いやでもモテるのにも限界があるんですよそれはね3人4人と同時並行で付き合っていくと、もうねくたびれますよ。金もなくなるしね、時間もなくなるし、だからやっぱり自分一人がモテるよりも、いやこうやったらモテるんだよっていうふうに仲良しには教えてあげるじゃないですか。そんなので、稼ぐ方法だってそうですよ。自分の身近な人には真っ先に教えますよ、こうやったら稼げるよみたいなね、こうやったら FX 勝てるよって。やるじゃないですか、そんなの。だって仲良しが金持ちになった方がいいに決まってるじゃないですか、そんなの。ね、だって出かけるたんびに金持ちの自分一人がおごるわけですよ。そんなやってらんないですよね。で、遊ぼうと思っても他の人は忙しくて時間がない。暇があっても金がない。もう全然一人ぼっちなわけですよ。まあ今は私は一人ぼっち全然いいんですけどもね。でもできれば自分の周りにいる人も金持ちになってもらってね。久保さんのおかげありがとう、吉田さんのおかげありがとうっていう風な世界を作りたいじゃないですか。だからそれに対して、何お前稼ぐ方法を人に売ってんだよってかね、まあそういうレベルの人はもういいじゃないですか、もうねでこの前キックボクシングの試合出ましたけども、私だってね
キックボクシングの試合に出ようと思ったら、実績のある人とかキャリアの人、キャリアのある人にお金を出して襲われるわけですよ。好き好んでね。だから、稼ぐ方法を金出しても知りたいっていう人がいるんだったら、私たちは成り立ちますし、まあなんせね、稼ぐ方法とか稼がせる方法が私とか吉谷さんの手の中にもなければ教えられないですよ。あるんで、それ教えるじゃないですか。もちろん、あるけど教えない人もいると思いますけどね。だから価値観っていうのは様々なんで、一つじゃないですよってことですよね。昔から、稼ぐ方法を教える、そんな人っていうのは山ほどいて、例えばね、その辺の中小企業に入社しても、先輩や上司って稼ぐ方法必ず教えてくれるじゃないですか、そんなの。稼ぐ方法を教えない人の方が珍しいですよ。だから稼ぐ方法を教える、教えないとかね、成功者はどうだとこうだっていう人は、その人が成功してないし、その人が稼げてないんだと思いますんで、まあ議論に値しないかなと私は思うんですけどもね。いってらっしゃいです。